はいどうも。今回は竹足姫をスピードクリア攻略していきたいと思います。パーティーはクイバタ、村雨、光のパーティーでいきます。このモンスターは非常に運極のおすすめです。みんな作っていきましょう。はい、フレンドは劉備でいきます。では行こう。クエスト比較的むずいですね。シールドの爆発とかがあって、なのでホーミングとかがおすすめです。シールドもそんな硬くないのですぐ壊れちゃうほどなんで、とりあえず劉備と村雨に当たっていく感じでやれば結構痛いな。はい、あ、やばい。これ1個1万くらいます。だからひたすら村雨とか勉強のやつ。はい、ここです。ここはもうシールド壊しちゃダメなので、点を、はい、壊しちゃった。これは村雨や劉備で壊すのが一番いいんですけど、こうかな。はい、はまっちゃった。はい、このシールド多分約10万ほどですかね。すぐ壊れるんで、ホーミング当てて、はい、こんな感じです。ハートが来た。はい、結構痛いな。いや、村雨、はい。まあでもシールドさえ気をつければいけないこともないんで、もうここはご了承ですね。でもハード取りたい。どういうことかな。こうかな。はい、突破です。そして次のステージなんですけど、この反射レーザーが真上にこうピューンって出すので、反射レーザーを倒しつつシールド当たんないように。はい、こんな感じです。ここはとにかくホーミングを当てることが大事です。こんな感じで、こうなるので、はい、もうあとは楽です。多分ひたすらホーミングですね。攻撃痛いけど体力そんな多くないので、はい。やばい。ストライクショット全然溜まってねえよ。劉備、上に行きましょう。はい、とりあえず下になければいいので、あと劉備とかでやってくれるので、はい。やばい、オッケーオッケー。で、村雨、はい、よしよし、オッケーオッケーオッケー。やばい、2体食らった。はい、とりあえずホーミングさえ当てれば
多分突破スタート。おっしゃ。で次のステージが結構厄介で移動するんで、先シールド倒さないと結構痛い攻撃来るから。でこれちょっと見づらいんですけど重なってるんで、そこをなんとかすれば。はい、雑魚倒しましょう。こうかな。雑魚が結構火力高いんで OK で、次これ移動するんで早めに倒さないとやばい。でもやばいなあ。やばい、これ移動するパターンだ。はい、こういう風に移動します。これはもうしょうがない。ちょっとやばいな。ちょっと金ハート来たから、こんな感じで村雨と劉備に、はい、オッケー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 。であそこ遠距離で破壊ということで、あれ壊せない。壊せた。はい、あとはもう楽です。次のステージが結構厄介なんですけど、はい、オッケーオッケー。次のステージ上にもう下にいたらやばいっす、かなり。なのでここで反射レーザーをまずもう殺してって、またここ真上にこう来るんで、はい、で光にちょっと待って、こうかな。オッケー、もうあと怖くないっす。で村雨使います。はい、あべ、変な方向当たった。多分もう終わりっすこれで。あと劉備のストライクショットで、はいはい、はい、勝った。こんな風にしてシールドを避けてパーティーホーミングとかにすると結構楽です。はい、2ドロ。攻略的にこのクエスト結構むずいですけど、シールドさえなんとかすれば勝てないことはないので、運極目指したい方はこれ参考にしてください。以上です。ご視聴ありがとうございました。